腹ペコアザラシと申します。三国志14、難易度は超級、シナリオは関東の戦い、選択君主は馬頭、第17回を始めさせていただきます。前回は念願の指導生徒を奪取し、ついに劉璋に降伏勧告を求めることができるところで終了となりました。それでは今回どのように進んでいくのか、お時間ございましたらぜひお付き合いをお願いいたします。まあここはね、大した武将がいなさそうなので全員飲み込めるでしょうね。はい、いいですね。太子卿、太子寺の子供ですね。うわー、寛容かわいそうに。いやー、ここはちょっとスキップしていきましょう。殺さないでくださいよ。あ、いいですね、捕らえましたね。報告が。はい、ではですね、今後なんですけれども、まず劉璋さん、都市が4ということなので、できれば降伏勧告でこの後は落としたいので、今まあね、関係性を上げていこうかと思います。で、劉璋さんはもうね、都市が7なので、あと3つを一気に奪って、ここも降伏勧告をさせてやろうと思います。で、孫権さんここもあと都市1つ奪って降伏勧告でまあやってやろうと思います。そうするとね、多分ね、あの中間エンディングの条件を満たすことになるんですよ。まあもちろん師匠さんも降伏勧告するんですけど、なので袁紹さんとまあね、馬頭さんで中華を分け合うという形で中間エンディングをね、ちょっとしていきたいなと思ってます。なので次は、まあ、袁紹とは、まあ、同盟をまた締結する。次は、劉璋さんですね。劉璋さんと戦わないといけないということなので、ちょっとね、軍の配備等をしていこうかと思います。なので、蔡宗から出撃しましょう。馬頭、長江、徐江、芝居、馬岱、武金、馬運力、馬鉄。とりあえず、このあたりか。あと、馬球も入れていくか。で、全員マックス。じゃあ長打でいいかな。で、攻め込まなきゃいけないのが、とりあえず光陵かな。光陵を落とせばもう完全に分断されますからね。ただ光陵は攻撃が激しい気はするけど、やっぱりそうすると効果か。では攻撃効果に対してこちらの歩を抑えて攻撃を仕掛けていきましょう。こっからだな。とりあえずここまで進軍しましょう。みんな行くぞ。で、ロコから出撃できる方、太子寺と学信さんで、あとジュインクさん、こちらを全員マックスで。ちょっとあのジュインクさんは無理だな。でも太子寺と学信、こちらでこの歩を抑え、ここに建設できるところないか。ないか。そしたらとりあえずこの歩まで進めましょう。いざ行かん。はい、では連動して蔡宗と盧溝から攻撃を仕掛けていきましょう。ではまずこちら攻守の争いを見ていきましょう。進めます。はい、劉璋軍の本拠地ですね。はい、こちら有効ですね。有効でいけるんじゃないか。使者が到着しました。はい、使者ですね、劉璋軍の使者。あ、まあもちろんここは返していきましょう。退却します。よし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 、袁紹は滅ぼさずにね、行きたいと思いますからね。こちらに。では外交で降伏勧告、劉璋さん。はい、元春であれば何も問題ありません。では元春さんに行っていただきましょう。ました。こちら効果に攻めかかるので、ちょっとこちらの馬頭たちの軍団に采配変えとこう。もうちょっとね、講師はもうこのまま落ちるはずだから、出陣、芝居、長江、太子寺、そしてあと誰にしようかな。
バトにする？バトにしよう。これでいこう。はい、ちょっとね、耐震とか使ってみたかったんですよね。では、孔子ですね。もう攻めかかれると思うので、見ていきましょう。37,500 出てくるかどうかですね。出てこない。まあ、もう大軍だもんな。これはちょっと、もう無理だよな。確かに。で、飲み込んでいる。これを。それでは、孔子の戦い見ていきましょう。もう取り囲んでますからね。はい。いやー、一気に落ちるんじゃないか。次のターンには落ちるだろう。幸福韓国の使者ですね。いやー嬉しいですね。やっぱり知力100の軍師はいい。知力100の軍師のおかげでね、こうやって幸福韓国がスムーズに行いますね。これで劉将という大勢力がまずは壊滅しましたね。これを、はい、決済イベント見ていきましょう。益州制覇見ていきましょう。はい、これで主義経験獲得と。で、続いて南中制覇、こちらも達成で主義経験がアップ。で、覇食制覇、これ地方制覇なんで主義経験値が2000アップですね。久々に円光さん見たら今左にいましたけど。はい、で、あとはイベントで王即位、検定から王女人の沙汰でございます。そなたを王に封ずる、封ずる、今後も官庁のために尽くせよ、感謝いたします。いやー、ほんと正統派ですよね。従っておくかとかね、そういうね、腹黒いコメントもなくね。バトンさんはね、なんか身分の低いところから出てるみたいですからね、ちょっとね、そういったところで謙虚なところがあるんですかね。はい、コート同じですね、コメントがね。はい、主義経験アップですね。ではこちらですね、効果の争い見ていきましょう。10万もいますからね、さすがに出てくると思いますので見ていきましょう。出てこない、どういうこと。囲んだら終わりだぞ。だってそれは険悪になるわ。だって囲んでんだもん。はい、孔子が耐久値半分ですね。次のターンに落ちるかな。このターンで落ちるかと思ったけど、ちょっとそこまで甘くなかったですね。では、バタイが近くに寄ってきたら戦車入れましょうかね。これを。では効果の争いを見ていきましょう。さすがにもう出るだろう。出てこない、どんだけ、どんだけ引きこもりなの。だって10万いるのに出ないっておかしくないか。10万いるのに出ないのはおかしいだろう。囲んだらゲーハ入れるかな。そしたらよし、ゲーハ入れていきましょう。で、新規病産も入れていきましょう。これで都市の混乱ですね。勝ってから戦うのがこの芝居の戦だ。はい、もうこれで混乱しちゃいますしね。はい、孔子も陥落です。これで師匠さんに対してね、幸福感できるかな。はい、では全員捕虜にしていきましょう。では捕虜にしていきましょう。はい、捕虜にしていきましょう。ではもう進めていきましょう。どんどん報告が。はい、では決済イベントですね。こちら甲州制覇見ていきましょう。はい、これで主義経験が1000アップですね。今度こそ幸福韓国で師匠さん言うこと聞いてくれるでしょう。まあすぐに向かわせましょう。そりゃそうですよね。近くの方、一番近くは観光さんか。では観光さんに来てもらいましょう。で、あとは曹操たちに攻めてもらうとしたら、蔡宗から高陵とか、まあ、要は劉表ですね。劉表は7都市なので、あと、まあ、3つ奪えばいいんだよな。これはこの軍勢は
多分エーアに向かってるんじゃないか。ちょっと広州から輸送でエーアに出すか。運搬持ち3万輸送させましょう。向かおう。で講師から平安ですね。この恐ろしいメンバーを向かわせましょう。ではここを押さえ、とりあえずこの弓矢倉攻撃ですね。では効果の争い見ていきましょう。これは全員入れちゃうと効果が溢れないか。大丈夫か。この辺りの軍はもうちょっと大丈夫だから、ここは常用に、いや高領に攻め込む構えを見せましょう。では進めましょう。効果はもう完全に落ちますね。っていうか10万いるんだから出さないともったいないでしょ。はい、ではこちらはまあ尊敬か、じゃあ拒否ですね。で効果を囲む。次で出てくるかな、もしかしたら。では進めていきましょう。出てくるか、さすがに出てこない。どういうつもり本当に。はい、効果が耐久値半分。では軽配入れていきましょう。はい、入れていきましょう。大丈夫たる者の志を見よ。うわすごっ。はい、効果の耐久値が4分の1ですね。でとりあえず長子さん戦車入れていきましょう。2000入ったか、すごいな。花公園が一騎打ちに巻き込みました。まあ、ここは見るまでもないでしょうね。はい、骨のあるものはいないのか。いやー打ち取ってそうだな。大丈夫か、打ち取ってはいないですね。ただ撃破ですね。スクロールが止まっちゃったよ。お、長方が仲間になってくれましたね。はい、包囲戦場ですね。うわすごっ。まあそりゃそうだよな、完全に包囲してるもんな。こちらに。ではここは馬長たちにしましょう。出陣している馬長宝徳、いや花公園だな。でとりあえずこの2人、うわ混乱してる。曹操たちはまだ行けないですね。でこちら運搬持ちが進んでる。ちょっと甲州からやっぱりもう1体出そう。3万こちらを入れていきましょう。行ってまいります。で商人はいない。出陣で出陣してる余裕はないか。この石壁が邪魔だな。ここにあることでちょっと輸送が阻まれる。勝者持ってるやつはいない。投石でいいか。ちょっとここ壊しに行きましょう。出陣する。いやーさっきやっとくべきだったな。でも混乱が15日ぐらいかかるよな。足止めも10日だからその間になんとかなるでしょう。ではまず効果の争い見ていきましょう。効果はもう落ちますね。いやーもう出てこないか。で効果が陥落です。6万の軍を残して陥落って本当にもったいないな。はい、では全員捕虜にしていきましょう。死者がお待ちです。炎章からの死者ですね。いやーもう拒否です、申し訳ない。続け。しまった、やられたな。はーい、師匠さんへの降伏勧告です。いいですね。はい、師匠軍の降伏です。そりゃそうだよな。だってやってくれる、やられたな。もう厄介なところに石兵を立ってくれてますね。ではまあ馬は一回ちょっと戻るか、軍勢が少なすぎる。では馬頭芝居徐行馬隊で馬運力右近さん以外で全員兵数をマックスで、よいしょ。馬鉄さんは長打にしておきましょう。
マックスで、とりあえずこの石兵壊しに行こう。我に続け。で、このお二人も石兵八人を壊して、で、その後ですね、なだれ込みましょうかね。では、今朝イベント見ていきましょう。定位全上。はい。ついに馬頭さんが、皇帝になりますね。いやしい身分というかね、低い身分から出発したっていう風にね、なんか見ましたけどね。馬頭よ、折り入って頼みがある。恐れ多いことです。そんな帝位を禅譲なんてとね、忠臣には感謝する。だがそこを曲げて頼むのだ。この国に必要なのは陳ではない、貴公のような真に国を導けるものなのだ。ですが陳にはそのような徳はありません。謙遜するでない、そなたの徳望の高さは皆が知るところだ。この乱世を招いてしまった陳にせめてもの罪滅ぼしをさせてくれ。わかりました。粉骨再審して務めを果たしましょう。感謝するぞ。陳に代わって旅を尽くしんでくれよ。はい、皇帝になりましたね。いやー、これからがね、真の戦いということで、国号ですね。まあ、それはもう当然ね、領主の出ですから、領ですよね。はい。領といたしましたと。では、こちらですね。あ、采配部署、そうだ、設定してなかったのか。どうしようかな。この後の戦いなんだよな。この後の戦いが、多分、公領の争いが一番きついような気はするんだよな。いや、深夜か。深夜が一番きついかな。でも、深夜って武将出てこないのかな。とりあえずいいや。迎撃を出さなきゃいけない。曹操、趙雲、そして趙飛。この辺りにしときましょう。では、深夜の争いをまず見ていきましょう。出てくるかな？出てくる。そりゃそうだよな。だって、引っ込んでる理由がないもんな。どういう動き、ちょっと待って、これどういう動き、投石台、どういうことなんで深夜守らないの、深夜落ちないと思ってんのかな。いや、まあ落ちない可能性ももちろんありますけどね。では深夜の争いを見ていきましょう。出てこないのか。出てくる。そりゃそうだよな、もうこんだけ囲まれれば。はい、一撃に巻き込みました。もう本当天才みたいなもんだよな。ではスキップします。まあ勝ちますよね、そりゃね。もう本当災難ですよね。はい、撃破です。はい、撃破ですね。報告が。で、エアに入ったので、ダッシュしたら、趙雲、趙飛、そして曹操かな。いや、曹操は残しておくか。いや、入れていいでしょう。采配武将ですしね。では、この方々で、兵士一括9000程度でいいでしょう。で、ちょっとこちらの方で、待機しておきましょう。曹操の命に従え。はい、それでは深夜の争いを見ていきましょう。ではまず新戦艦、こちらを入れていきましょう。これで周辺部隊がかなり壊滅しますね。はい、いいですね。使者が到着しました。はい、劉表からの使者ですね。まあ拒否ですね別に今関心を買う必要ないですね。はい、交渉ですね。お、平常になりました。では妙斎連戦入れていきましょう。花公園から逃げられると思うな。はい、これで1100。ああまあそんなにあれですからね、ゲージが溜まったわけじゃないですからね。で、曹操たちは攻め込んできてると。またここ包囲戦場発生しますけどね。はい、ではこちら深夜周りですね。馬頭たちの援軍も来てる。公領には芝居たちが攻めかかってるっていったところですね。では進めていきましょう。はい、戦車が入りました。
いいんじゃないか。報告が。いかがだったでしょうか。ついに劉表を降伏勧告させるべく軍を動かしました。もう慶州はね、見ていただいた通り焼け野原になるんじゃないかっていう勢いでね、進軍をしております。それでは今回はこれで終了とさせていただきます。また次回お時間ございましたらぜひお付き合いをお願いいたします。